나야무나. 나야무나. 야, 둘다. 응, 맞다 숨어. 김혜진 나야무나의 귀여운 설계 챌린지. 나의 연단. 김혜진 나야무나의 시대요. 대시도 그것도 못한 여신 인터넷. 채널 등록, 인스타그램, 트위터를 호러머. 私がやるのは第6案の古城忍です。わお。リンタンが今回やるのは第4案の炭治郎と伊之助。両方ともリンちゃん。リンちゃん。それじゃあ表紙再現チャレンジ張り切っていこう。古城忍。よし。ズボン。はい。古城様、俳句をどうぞ。うん、ありがとう。入れれば。古城様が今スネアをジャンプしてつきます。いきます。ちょっと今見たほらもうほとんどこっちを忍ぶよこっちをさこっちをさ出るともう忘れですコツンって地味な雨に痛いもしもし大丈夫ですか大丈夫じゃない大丈夫じゃないお今めちゃくちゃいいことに気づいたからちょっとそこで待って、はい見て、これ古城忍のお姉さんの古城かなえさんに見えないなんか見える見えるはい、かなえさんを楽しんだところで今度こそ忍さんになっていきたいと思いますまずはネットを装着しますんーポンよしちょっとどうだなよし今度こそさっきのまだ気づいてるじゃーん古城忍の日輪刀でーす衣装は持ってたんだけど日輪刀は持ってなかったんだよねほらつばの形もちゃんと古城さんのねつばの形になってるでしょでもこの刀には一つ欠点があります見てくださいこのつばの形この状態で抜こうとした場合チンチン親指が引っかかんないそういうこと次はこの刀の本体をお見せします見て完全に忍さんの剣でしょアッキーアッキー滅殺じゃないのアッキーしか書いてないでしょ、うん、でえなんどうしてって思ったら忍さん滅殺なんだよこれ途中で細くなっちゃってるから普通にアッキー滅殺書けなかったんだそれでは古城様道具は全部揃ったところでこのポーズをお願いしますあ、なんかね、結構いい感じいい感じ、うん、ちょっとね、凛太郎くんもうちょっと裾をちゃんと裾を上に上げてくださいそう、袖の方そうそう、あ、いいねいいね、じゃあいきますよ、うん、はい、ポーズあ、違うな顔はね、こっち側向くんだなそう、体、上半身はもうこっちで、体グイッとひねてるちょっとこっちを使える頑張ってはい、ポーズヤゴ引いてはい、ポーズあー、簡単だと思った結構大変だったあれ袖を押さえるだけなのにこの後はママの編集に託しますよし、次リンダーこれをやるよじゃあ私古城忍がサポートしますこれ2人いるけどどっちからやるのいいのすけいいのすけいいのすけはい来たえっ変わった全部消えたよ
速このポーズをやってみよう。はい、全然見えない。見えないよ。よし、猪之助くんポーズつけますよ。わかったぜ。じゃあまずはこっちを見て。そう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 。はい、それはギュッ、筋肉ポーズ。筋肉ポーズ。もうちょっと下げてください。ダメだ、全然できない。できないんですか。まあできて当然ですけれども、仕方がない。できないならしょうがない、しょうがない。はぁ、できてやるっつーの。当然に舐めちゃねえよ。どうか。おお、上手ですよ、猪之助さん。もう取っていいですよ。はい、じゃあ行きますよ。はい、そのまま、はい、ポーズ。向かい取ります。結構力込もう。はい、ポーズ。力込むぜ、キュッと。はい、ポーズ。次は炭治郎くんの出番ですね。わかった。イエーイ、次はトムくん、ゴンパチロだ。誰ですかそれ。なんかちょっと逆になってる、また。まったく世話の焼ける子ですね。妖怪だ。妖怪ねんねと、妖怪ネット、妖怪ネットと。カツラをつけちゃう前にこのあざをつけましょう。ではちょっとしっかりね、しっかり締め込ませて。おお、よし。ついてる、ついてる。何やねん。ついてるのこれ。それわわ。あらあら、ちょっとずれちゃいましたね。まあそんなちょっとのところは気にしない、気にしない。うん。ちょちょちょ。はあ。それはやんなきゃダメなの。耳飾りをつければ。はい、タズロの完成。このポーズをしますよ。もういいか、意外といい感じだね。はい、こんな感じかな。あ、なんかうん、いいんじゃない。意外と近いかも。ただね、ちょっとね、顔が全然見えないから、もうちょっとこっち見て。もうちょっとこっち。そうそうそう、それで前に猪之助がいると思って。やったー。あー、いいね、いいね、気合い入ってるね。いきますよ。はい、はい、ポーズ。あ、もう一回いきますよ。はい、気合い入れていくよ。猪之助って言って、せーの、どう、ほぼいい感じに撮れた。うん、撮れたと思う。おー